今これ大体バッテリーどれぐらい、もう1日普通に使っとっても全然、あスマホ自体は、うんうん、まあそうだね、1日は全然、うん、まあ途中でするけどね充電は。ああ別に持つは持つ。まあ一回テストみたいな感じで音がどんな感じか。ああそうだね。開始しました。11月7日ですね、日曜日、現在時刻は1時45分。天気がいいからバイク多いですね。バイクいいね。今日は山本さんとドライブしております。でね、声張らなくてもいいっていうのはいいね。前はちょっと頑張って声張ってみたいな。ちょっとねマイクつけさせていただきました。これ同時に喋ってもやっぱりなんていうの、うん、両方まあ ええ感じっていうかね入るのかな。そうだね、両方それぞれに録音してるっていう。でもこれってさ、ステレオってかこの右と左にあるじゃん、うん、はいはい、これ両方ステレオになってんのかな。なんかね、切り替えも、切り替えというかなんかありましたね、よくわかんないですけど、多分ステレオになってると思いますけどね。思ったのがさ、こっちが右とかさ、左とか出てきたらさ、はいはいはい、あの本当映画館の見るときに、うん、こなんかあるじゃん、ね、ああいう撮り方も、ね、確かにできるのかなっていう。一応まあ右左みたいな A と B っていう形で分かれてるから、イヤホンで聞いたらちゃんとこう、そうだよね、若干右と左で分かれて聞こえる可能性はありますね。それできたらさ、うん、右の人の声聞きたくないなとかもできる、でやろうともできる。あ、まあまあそういうことじゃん。いずれは、うんうん、そういうのも面白いよね。今日はイヤホンで聞くといいかもしれないですね。いやサイゼリアいいですね。サイゼリアランチ、サイゼリア美味しかったですね。ランチさせていただきました。明るいね。明るいですね。あの自動でまあ調整はしてくれてると思うんですけど、なんかあのこっちにちょっと1個古いやつだとどれぐらい違うのかっていう、あ、ね、見れたら、まあ、こんな違うんだってことだもんね。そうだね、明らかに違うね。もう画質が荒れるから、まあ、それはね、新しい最新のやつなんで。どこ向かってるんですか。漁港にちょっと。漁港、はい、港ですね。港、はい、いいですね。海ですね、じゃあ、はい、うん、海いいな。あ、ドライブ日和だしね、海目的地って人は多いだろうね。ね、バイクとかああいうのもね、海のあっちの方行こうかとかね、うん、漁港といってもまあいろいろねあるから、ちょっと楽しみにしといていいですか。楽しみに。そんな遠いとこではないんで、うん、なるほど、まあちょうどいいんじゃないかな。ちょうど、うん、ちょうどな、うん、
とまた最近ね肌をまたちょっとやり始めたんですけどね。やり始めた。スキンケアですか。そうそうそう。いやおじさんのスキンケアは大事だと思いますよ、うん、僕でもまだそんなにあれだと思うんですけどね。もう化粧水はもう必須なんで、うん、マスクしても、はい、聞こえてますか。大丈夫じゃないですか。僕の声聞こえてますか。漁港がなんか漁港に向かうということは漁港が大変なことにでもなってるんですか。うん、漁港に行く理由はなんかそこに違法にこう日本にこう入ってきてる、はい、よく北朝鮮のあれじゃないですけど工作船じゃないですけど、ほうほう、そういうのが、情報がちょっと入ったので、外国船が、はい、ちょっと密入国してると。あ、そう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 ですね。のまあ、情報ですけどね、はいはい、あくまでもちょっとそこへ、まあ、警備にねちょっと見に行きたいなっていう。あ、まあ、そういうことですか、はい、まあ、パトロールですね。そうですね、まあ、目を光らしとるぞと、うん、なるほど。あ、こうあかんなと。まあね、最近まあ日頃からまあね街はパトロールは我々してますけども。あ、 そうですね、うん、水はちょっと確かにパトロールはしてなかったですね、うん、入りたい放題ですからね。水際ってやつですね。そうか、ちょっとこれはじゃあ大事な任務ですね。今日はちょっとね初めてちょっと警備する場所なので、うん、武器とかあった方がいいんじゃないですか。あ、一応大丈夫ですね。大丈夫ですか。積んでやりますもん、ね、あ、積んである、積んであります。積んであるんですね、うん。悪いやつがいる可能性あるんですね。ありますね、まあ、本当にうわーってこう来るかもしれないですね、本当に怖い、うん、まあまあドライブね、もちろんドライブもちょっと兼ねてっていうのももちろんありますけど、うん、まあちょっと警察もしくはね海上保安庁ですか、あれは海は海上保安庁にもすぐ連絡できるように、うん、海上保安庁は何番でしたっけ、あれ1なんか3桁の電話番号ありますね。117かな、117かなんか、ちょっと今日11月7日ですよ。それ狙いました今。117じゃないかもしれない。117じゃないかもしれない。一回117に電話してみるっていうのもありかもしれない。117って時報じゃない。どちらですか、どちら様ですかって、こちらから時報じゃなかったですか。あ、時報ですか。海上保安庁はなんか似てたよね、うん、110じゃないけど、まあ、じゃあ110は旧消防、あのパトカーでしょ。そうそうそう、警察でしょ。で911じゃなくて119が、119が救急車、うん、とか消防車とか、うんうん、118か、うん、どっちでもいいか、うん、まあ、でもちょっと後でちょっと117は電話してみましょうよ、うん、どこに繋がるのか、うん、11月7日だし。まあでもちょっと本当にね、あとは密漁とかね、密漁してる人もいますからね、うん、大切なね漁師さんの食いっぷちを支援をねめちゃくちゃにこう。もう11月ですよ、ね、うん、早いもんで、なんかもう目の前に12月があるからね、11月は過ぎるの早いだろうなと思って。早い、早い、なんやかんやもうなんか12月を待ってる感じが、うん、もう12月になれみたいな。でも12月入るとね、年末年始やけど正月のね早いですよね、もう早い。
上がります。247号線に大丈夫かな。大丈夫。新米湖はね、たまにパトロール行ってるんですけどね。あ、はい、なんか広くなるのかな。あ、道幅が、うん、あ、車線がね、なんかね、工事、確かに確かに、なんか向こうへこう、確かに確かに、みたいな。あれ、上行く。こっち行く用の道作ってるのかもしれないね。なんかトラックとか多いのかもね、うん、工業系の。あ、にしてもすごいね。ここにこっちに繋がって、あれでも上行くな。これなんか上なんかちゃうかな。そうだね、作ろうとなんか、ま、上をなんか走るね。どこ行く、何をどうするかっていうのがよく分かんないですけど、送電線とかもあるからね、移動できないでしょ。ちょっと景色もこう、あ、反対側に、ね、あの切り替えができないんですよね。ライブ配信だったらね、切り替えできるんですけど。あ、どっちかってことか。そう、どっちか。どっちしか、どっちかしか行けないんですね。今日はドライブパトロールでございます。最後までお付き合いください。今日は長いよ。長いそうです。長いの。長いノーカットだよ。まあノーカットはノーカットか、うん、ノーカットはいいんですよ。ノーカット全然ノーカットでいいんですよ全然いいんですよ。メインはね、この漁港、今から行く漁港のパトロールでございます。もしかしたら悪いやつがいるかもしれない。そんな時は逮捕します。水際対策。今日のテーマは水際パトロールですか。なんかタイトル的なものがあったら。ああ、あれあれ、パワーパトロールやめたんですか。パワーパトロール、あ、パワーパトロールにし、ちょ、パワーを絡めたいですね。力使いましょう。今日はパワーパトロールでございます。今日は汗かくぞ。エネルギー全開でね。エネルギー全開で、水際を元気よくこう警備していきたいですね。でもこう見てる人は本当どうも思ってるんでしょうね。こう例えば、まあ、あなたはメインでやってるからあれだけど、山本は何だと。あ、山本さん、うん、だからあんまりそうないじゃないですか、その一緒に、まあ、あなたのその数多くのチャンネルの中で、まあ、2,3 ヶ月に1回ぐらいのペースですよね、うん、まあ、多分一番出てるじゃん。出てるっていうか、まあ、そうですね、絡んで同じ人でっていうなると、はいはいはい、うん、なんなんだ山本はとね。山本さんは山本さんなんで、どういう人なんだろうなとかね、いろいろあるのかもしれないですけど、どういう人なんですか。まあ別にどういう、まあ難しい質問ですけどね。
まあ、こういう、あ、こういう人なのかなとか、なんかちょっと怖い人なのかなとか、あ、なんかあれなのかなっていう風にこう想像してもらってた方が嬉しいですけど、嬉しいというか楽しいですけどね、僕は。じゃあ詳細は言わない方向で。じゃあ、そうそう、はい、逆にその前もあの平日のお昼頃とかじゃないですか、はい、今日はね日曜日だから、まあ日曜日お休みの方もね多いのかなと思うんですけど、平日のね昼間に普通にこう撮影できてとかだと、な、何してらっしゃる方なのかなとか、まあ、無職の可能性もありますよね。もう人もいると思うんですよね、それまとめて、はい、山本は何なんだと。思ってる人もいるかもしれないですよ。そうですね。その、まあ、再生。ね、一人が3回見ても3再生されるんですよね、多分。まあ、そう。いや、どうなんですかね。1端末1回しか多分カウントはされないと思いますけどね。ああ、そうなんですか。はい。じゃあ、まあ例えば100回再生されてたら100人の人が、そうですね、まあ一人はいらっしゃると思うんですよね。うん、一人はいるんじゃないかなと思うんですよ。まあちょっといずれは、うん、山本さんを密着するっていうのもありかもしれないですね。後ろからつけられてましたけどね。そうですね、前、まあ、あれ仕事中でしたけどね。仕事してる、うん、仕事はしてる人なんだな。仕事はしてる。そう、なんか何かをどっかに持ってったなって、ね、そうなんか、あってね、うん、完全隠し撮りっていうのもありとか。ああ、まああれはね、うん、あの何してるんですかみたいになったけどね、うんうん、じゃなくてね。そう実際この間もちょっと話してた内容なんですけど、 YouTube 上でこう撮りながら運転っていうのは実質上は多分ダメなんでしょうかね。まあダメ、ダメという、どう、その操作をしてるわけではないっていうところでは、あ、多分どうなんでしょう、 OK なんですかね。運転中のスマートフォンを手にすることは多分 NG ではなくて、操作をするしてるっていうことが多分違反の対象なのかなという認識なんですけど。なるほど。なので、まあ撮影中運転しながら例えば自撮りをするっていう行為に関しては、まあ、警察官の判断にもよるかもしれないですけど、まあ、どちらにしても危ないだからやるべきではないっていう。なんかあの芸能人の人とか、ヒロミさん、ヒロミのやつとか車のドライブとか見ると、はい、結構なんかこういうとこにテレビとかも、そうですね、固定でね、あのなんかくっつけたりとか してるじゃないですか、アクションカメラ。そう、まあ、なんかダメ、もしかしたらダメなのかなとか思いながら。まあそうですね、多分ダメでしょうね。多分ダメですよね。そうですね、やっぱ片手塞がるっていう意味では。そうですよね、多分実質上は、うん、まあタバコ吸ってる人のタバコはいいのかっていうところがありますよね。そうそこは難しい判断、ね、本当に細かいことを言えばね。ただ本当に持ってるだけとかだったらいいかもしれないですね。アクションカメラとかね、360度カメラだったら本当に別に持ってても自分の位置を確認する必要がないので、後からどうにでもできるんですけど、こういうスマホで撮ってるとやっぱどうしてもこう撮影しながら確認を撮れてるかなって確認すると、あ、なんかスマホ見てるって思われる可能性は。確かにありますね。ちょっと置きます。ちょっと本日はね、あのスマホを固定するホルダー的なもの何もないので、直置きでございますけど、まあ、山本の一つバレてるのはタバコを吸ってる人なんだなっていうのはバレてますね。
まあもちろんね、私もたまにだからなんだ、基本的には吸わなかったりしますけど、うん、まあまあ吸う人なんだなっていうのは別にいいんじゃないですか、ちょっと今100均でこういうの買ったんですが使えませんでした、うん、ちょっと撮影には向いてなかったですね。家で使う分とかにはね、うん、全然いいんだけど、ちょっとイメージとやりたいイメージとちょっと違いましたね。ちょっと違いましたね、うん、ということでカーナビの前にポツンと置いてあります。ダメでしたね。まあでもこれは山本カーに寄付します。置いときます。さあここはもう一応常滑市ですね、愛知県常滑市です、ね、常滑市こっちですか。こっちですね、うん、これなんか僕は結構メインのカメラの方なんですけど大丈夫ですか。全然大丈夫ですよ。大丈夫ですか。僕なんてもう映ってなくてもいいぐらいです。今何時ですか。2時半ぐらいですか。2時半ぐらいですね。あれ向こうさっき1時半でした。1時間経ちました。もう経ってる可能性ありますね。ちょっとねバタバタ、あそうです、ね、バタバタしましたけどね、ご用意がね申し訳なかったです、ね、カップルが手つないで大丈夫ですね。ぐーっと運転してももうとりあえずは倒れることはなくなりましたね大丈夫大丈夫そうですね、うん、全く大丈夫ですね、うんうん、ちょっとまあね近いけどね、うん、そうですね。まあでも近い方がいいと思いますよ、まあまあうん、でもやっぱさあれだね、なんかこう撮ってるとさあ撮ってるなみたいな、はいはい、こうもう本当普通まだまだやっぱダメなんだろうね、あ意識しちゃう、なんかそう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 、やっぱりさ本当に長く、まあ、まあ YouTube 以外でも今いろんなね SNS の発信するのはいっぱいあるからあれだけど、うん、本当にあの慣れてるっていうかこう撮られてるのがね、慣れてる人は自然に喋るもんな。そうだね、慣れなんだよね、うん、結局全て慣れなんですよ。すごい道だね。ここあれだもんね、前のまこさんのバイク屋さんだもんね。あ、そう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 、もうないけど、もう今はねもう大きいとこ行ったよね。すごいでしょここ何
地元の人には何やか分からん。多分ドラッグストアだろうね、これは。これは K ハート、うん、K ハート雑貨、まあまあ、ね、全般、うんね、何でも揃うよみたいなね、ホームセンター的な。これ撮影できてる、これできてますね。できてますか。できてます、できてます。なんか海が近づいてきた感じですか。もう近いですね。もう近いですか、これ、うん。常滑市立鬼崎中学校と、まあ、鬼崎漁港なんでね。鬼崎漁港に行くわけですね。行きます、はい。あれ、あの、何ですか。ちょっとこれ撮影できしちゃダメですけど。してますよ。あ、してますか。あ、書いてないな。あれですか。書いてないわ。あれがどうしたんですか。あれ、あの、はい、PW です。あ、なるほど。お知り合いの、はい、PW の船です。なんかマリーナって感じですね。今日見たいのは、こっちに止めてた方がいいかな。すごい、ヨットハーバー、うん、まあ、以上到着です。はい。多分向こう側にちょっとその、はい、さっき言ってた今こっち側と向こう側 に止まってると思うんですけど、うん、多分向こう側にちょっと警備してくれっていう、あの、あ、本当ですか。はい、対象行きましょうのやつが、はいはい、ありますので、ちょっと向こう側へ、ね、はい、うん、なんかいいですね。危ない人がいるんですか。はい、危ない人が。そうですね、ちょっと一応あっち対象区域ということでちょっと見てくれという。ここね、防波堤はあの向こうはつお釣りをねしたり楽しんだりしてるこう場所なんですけど、ね、常滑焼きの、へえ、これ常滑焼きなんですか。常滑焼きの焼き物に見えないけど、はい、確かに陶器ですね。ほうほうほう。いい天気だ。全然半袖で問題ないですね。悪い人がいるようには思えないんだけどな。
どんな悪い人がいるんだろう。風もない。まだそっち行くわけですね。あ、こっち行くとヨットだけじゃなくてボートもあるんですね。ちょっと海をね映しておきましょうか。どんどん行くな山本さんは。いいですね、穏やかだ。どこまで行くんでしょうか。これですね。多分これです。これと言いますと、この船ですね。この船がどうしたんですか。この船が大正の船だと思います。これが大正の船ですね。ちょっと今ね写真があるんで番号を確認しますね。これは悪いやつが乗ってる船の可能性があるということですね。これ横にライバーのシール貼ってありますよね。ありますね。貼ってますよね。こちらですね、この。あ、なるほどね。はい、その写真をね、はい、なんで これですね。所有してる。あこれだね。使用許可番号も合ってますね。これですわ。これがちょっともしかしたら悪いやつが。あ、そうですね。対象もしかしたらこれ今白、うん、デッキ白いの、はいはい、ちょっと写してほしいんですけど、白いじゃないですか。綺麗に、はい、綺麗ですよね。これ元、これ、はいはいはい、これ元これなんですよ。ちょっと見づらいかな。うん、見づらいですね。ちょっと見づらいかもしれないですけど、うん、はい、真っ黒だったんですよね。うん、綺麗になりましたということで。綺麗になりました。綺麗にしたんですか。綺麗にしたんですね。悪いやつが。悪いやつがね。はい。今日はその悪いやつはいないんですかね。ちょっと一応見当たらないですね。ちょっと悪いやつに、悪い人に、はい、これ写真また送っといた方がいいかなと思うんで。あ、連絡先知ってるんですか、その悪い人と。知ってます。から情報入りましたから。あ、はい。はい。どうなんですか、これは今日は大丈夫そうなんですか。ちょっともう一回向こうもいいですか。そうですね。ついでに、はい。まだこれだけじゃちょっと、はい、この町、この港が安全なのかっていうのはちょっと、大体こういうしっかりパトロール、こういうやつですよ。あの、はい、やってるのは悪いやつ、はいはいはい。ここ漁港だけど、これあの個人の船も置けるっていうような。あ、個人、はい、やれます。あの TFR っていうここにある、あの、あ、 YFR、 あ、 あ、はい、YFR、 これすごい悪い、大きいですね。すごい悪い、すごい悪いんですか。はい、ちょっとこれはすごい悪いんだ。はい、この間ちょっと、ええ、あのお付き合いさせていただいたんですけど、これ本当に、はい、悪い。そうですね、ちょっとその人の真似しますね。はい、多分絶対見ないと思うんで、あの
あそこに大きいタモンあるじゃないですか。ありますね、黒いタモン。僕らがこの間来た時に、これあのさっきあっちの上がってたんですよ、上に、うんうん、沈んでなくて上がってて、はいはい、で掃除をされてて、うん、まあ、あの修理をしてたんですよね。で船ってこの使ってるところが色がちょっと違う。そうですね、赤っぽい、はい、ちょっとあれってあのフジツボとかああいうのがつかないようにこう塗ったり、あ、貝が、はいはいはい、塗ったりしてるんですけど、それも塗ってたんですよ。ほうほう。ですごく綺麗にこうしてて、したらあのうわ、俺明日だよこれ、あのちょっとこれ明日までにこれ釣る日からなんで、これ明日マグロ釣れてくるんだ、これあれだ、だんだん黒いタモじゃ絶対あのもっと大きいタモ用意してやるかって言ってましたね。で悪い人ですよね。悪いですね。悪いですね。そういう感じの人です。大体想像つきました。はい。はい。まあでも今日はいないですね。その。そうそうそうですね。はい。なんかあの大瀬の方まで行くらしいですよ。ええー。はい。なんかもう間もなく息子さんにこれをあげるみたいです。なるほど、はい、で自分はなんかもっと大きいやつ買うって言ってました。なるほど、はい、さっきみたいな声で、はいはい、さっきちょっと何言ってるか全然聞き取れなかった。ああ、おらよあったよな、こんなでっかいあったとマグロとみんなまあちょっと耐えれないんだよねマグロが好きなんですね。そうそう、マグロをなんか釣りに行ってるみたいですね、うん、はい。あ、本当ああいうでっかいじゃないですか、あれタモでかいね、はい、さっきよりでかいじゃないですか。あれ、え、これ釣り竿、釣り用なんか釣るのこれ。走りながら、うん、あれこれ流しとくんですよ。ああ。でパチンってなったら、あ、今あの釣れたよみたいな、はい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 、あの、はい、そうですね。あのさっきのタモのより大きいタモ用意してましたよ。タモだけでいくらすんねんっていうような、はい、山本さんせっかくならちょっとねこの海も見てみたいんですけど、ちょっと行けるんですかこれ。あ、行きます。あっちからあの階段登って行けますんで。あ、本当ですか、はい、あとせっかくならもう船だけじゃなくて、はいはい、水上バイクも下ろせて、であそこ、まあ、そのこれから行きますけど階段登って向こう側があの砂浜になってるんですよ、はいはいはい、でその砂浜に、まあジェットスキーを置いてでバーベキューとかも。砂浜もあるんですね、はい、いいところじゃないですか、はい、で釣りもまあできるみたいな、まあ、そんないいところはしっかりねちょっとパトロールして。そうそうですね、やっぱりあのしとかないと、うん、守りたい、はい、ですね。これなんか思ったより大丈夫そうな気がするんですけどね。そうですね、まあちょっとね次回もしあれだったらね、あの船出して船から撮影も面白いですけどね。あ、船乗れるなら乗ってみたいですね、はい、昔はよく乗らせてもらってましたけど、はい、ちょっとおい出してくれんかって。うわうわちょっとめそれんだだんだやでこうなると思います。長州さんにしか聞こえないです長州、あ、まあまあ長州、長州みたいな体つきではないですけどね。あ、そうなんですか。はい、スラッとして。あ、まあ、スラッとしてるんですか、はい、でオールバックで。スラッとしてオールバックでその喋り方なんですか。そうそうそうですね。なかなかっすね、はい、ちょっとあの別にその変な反社会勢力とかじゃないんですけど、はい、見た目は反社会勢力です。ああ、なるほど、はい、反社、はい、まあ、声自体がもう反社ですからね、うんうんうん、そんな声して、ね、なかなかね、うん、えって言えないですもん。海の好きな人は海の好きな人同士でこうつながっていくと言いますかね。あ、そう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 ね、うんうん、
あの黄色い船はさっきから何してるんですかね。ちょっと多分でも釣り名前でこれもっとバンバンと見えますね。ちょっと強ね。高いですか船は。高いですよね。一番高い乗り物じゃないですか個人が所有する。まあそのなかなか飛行機ね、ね、うん、プライベートジェットとかってちょっと格がまたねあれじゃないですか。でもこう船はね結構本当好きな人は買ったりとかして。確かになんかお金持ちの象徴じゃないけどね。そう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 。一応これ。おー気をつけてもらって。一回ぐるっと。あ、じゃああそこのが砂浜。あそこがね。はい。あっちにね。ちょっと気をつけてくださいね。落ちたら。はい。いやー素晴らしい。はい。これあの鬼崎のこれ海苔作ってるんですけど。ああ海苔ですか。あの、はい、木というか。でこの鬼崎の海苔も結構商品化されてて、はいはいはい、結構有名な、こっちでは有名な、はい、まあ、一応こういう感じですね。なるほど。ここの、はい、一応警備の、あっちがあれですね、もうあのセントレアというか。あ、そうそう、セントレア、 あれがセントレアですね、はいはい、あっちがね、はい、なんでこっからこうぐーっと行ってセントレア見に行ったりとか、はいはい、こういいですね、はい、いやすごい。あっちはもう三重県の四日市とかね。三重県、はい、そうですね。なんで、はいはいはい、向こうの方、尾鷲で向こうの方まで行くらしいですね。あの本当にあのなんか豪華客船みたいななんかでっかいなんかありますけど、はいはい、あっちの方まで。確かに。さっきのあの俺明日はあっちの方の大阪行くんだっていう、はい、分かりました。はい、確かに長州に似てますね。長州さんね、大丈夫そうですね。大丈夫そうですね、一応は、はい、はい、よかったよかった。いや、じゃあ先ほど言ってた対象の船っていうのは、はい、要チェックということですね。あれは本当に危ないですね、はいはいはい、裸で乗ってますから。あー、なかなか、はい、ちょっと怖いですね、それは。怖いですね。あ、じゃあ夜も走れるんで、あれ。へー。あの、走れるようになってるんで。あ、じゃあ夜な夜な出動してる可能性があるということですね。確かにありますね。うん、はい。あの、うわーの人と。はいはいはい。はい、あ、その仲がいいわけですね。はい。そのマグロ好きの長州さん。はい。その、この間仲良くなったんですけどね、その。はい。いやいいところですけど、でもやっぱね、船を自分で持ってたりとかしない限りは、まずここは基本ね、侵入禁止といいますか。ああ、そうそうですね。そういう場所なので、はい、なかなか入れない場所、ちょっと貴重でしたね。まあ、でもまあ大丈夫そうだなと。そうですね、あそこにね、今ちょっとあの今あのガラスのとこが黒くなってる船あるじゃないですか。 あれのオーナーが僕聞いてびっくりしたんですけど、あのトラックのうんちゃんが買ったらしいんですよ。もう大好きなんだね、じゃあ、はい、さっきのおーの人があれを買おうと思ったら先に買われちゃったみたいです。これも大きいもんね。はい、大きいんですよ、これも。すごいじゃん。はい、俺トラックのうんちゃんが買っちゃうんだ。トラックのうんちゃん、あ、結構新しい。そんな古くないですね。古くないと思うんですけどね。レーダーもすごい。4000万近いらしいですよ。これに全てをかけてるというか、もうそれだけ好きってことだよね。そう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 、うん、夢があるね。夢がある、うん、です。
いいところだ、まあ、今の、ね、今の人がここの管理してる、はいはいはい、東海マリンさんの、はいはいはい、はい、ねえ、まあ、でもね、夜はさすがにやっぱ真っ暗だから変な船来ても分かんないよね。分かんないですよね、本当に、うん、今日はちょっと体力そんな使うことなさそうですかね。まあ今のでももうちょっと結構ね、うん、警備でまあまあ結構歩いたね。あ、今歩きましたけどね、うんうん、大丈夫か、まあ、ちょっと大丈夫ですね今ね。じゃあまあ今日はこの辺りって感じですかね。あ、そうそうですね、一応警備、一応目的は一応今果たしましたんでね。はい、し、帰りましょうか、じゃあ。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。最後はあのちょっと長州さんでお別れをしたい。ああ、はい、はい、お願いします。ほらまずいの見ろよこの野郎、飛ぶぞ。もういいですか。え、今のじゃないですか。今は本当の長州さんをやりましたよね。ああ、はい、そうですね。いい、全然いいです。もう、うん、もう全然 OK です。はい、もう OK 出てます。どういうのでした？さっきのなんかマグロの下り聞きたかったなっていうのはちょっと。ああ。まあまあ、あれちょっと聞きづらかったんで、もうちょっと聞きやすく言うと。はい、俺明日よ、マグロ、あの王様で連れて行くんだけど、こんなちっちゃい玉じゃ、あの入らねえからよ、もっとでっけえ玉よ、あの家から一回持って帰ってくるからよ。おう、おな、明日よ、朝早いからよ、お前明日朝遅れんだよって言われましたね。震えてましたね、僕は。震えますね。はい、それじゃ、あの聞き直せなかったんですよ。確かに、はい、聞き直したらちょっとね、えって、はい、聞き直せなかったんで、はいとしか言えないですね。ねえ、となんかマグロ、マグロっていうのは聞こえたんで、あーあーっていう、遅刻するなよと。そうです ね行かなかったですけどね、はいはいはい、怖くて行かない方がいいと思います。行けなかったですね。行かなくていいと思います、うん、あの正式に断りましたね、はい、山本さん今日はありがとうございました。あ、はい、ありがとうございました。では今のところカットしておいてくださいね、全部使いますお願いします。じゃあ行きましょう。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。